をしているとし、例えば顔の下の洗うから歌うまではすべて母音のうで終わってます。で、先生がですね、買う、買いますっていうのを教えてあげたら、あとはですね、他の動詞もちゃんと活用できるように練習させてください。例えば買う、買います、ちょっと言ってみてください。買う、買います。で、私が洗うって言ったら洗いますって言ってください。はい、洗う、洗います。合う、合います。違う、違います。払う、払います。こういうふうにね。それからその次ね、座るですね。下線のついてる座る、座る、座ります。はい、どうぞ。座る、座ります。はい、ある、あります。なる、なります。終わる、終わります。叱る、叱ります。こういうふうにね、この14代表動詞だけがちゃんと活用できてもしょうがないんですね。これを使って同じ終わり方をしている動詞が活用できるようにしなきゃいけない。そのためにこの83ページ、84ページですね。それから85ページまであります。この14代表動詞とそのサブグループですね。同じ終わり方をしている動詞のこれリストですから、これを使って練習させてください。これを使って練習させることね。はい、それから、この14代表動詞というのは、いろいろ終わる、例えばですね、買うだったら腕終わる動詞っていうのはいろいろあります。買う以外にもね、そのたくさんある動詞の中で使用頻度が非常に高いものですね。ここに挙げてるものはもうご覧になればわかるんですが、すべて使用頻度が高いものですから、ただ単に日本語の動詞の理論を示しているだけじゃなくて、この14代表動詞自体、非常に実践的だっていうことですね。そのためにも、先生自身がまずこれをね、しっかり覚えておくということですね。はい、それでは15ページに戻りまして、真ん中あたり、グループトゥーバーブスというところですね。ちょっと読んでください。Most of verbs ending with il and el.Il as in 見る、 El as in 食べる。最初私こういうふうに申し上げましたね。最後がいる、エルで終わる動詞はグループという、それ以外はグループ1と言ってくださいって言ったんですが、実はですね、いる、エルで終わっているにもかかわらず、若干グループ1に属す動詞があります。それがその下ノートのところですね。ちょっと読んでください。 However, how few of those verbs belong to group one。 はい、まずいるで終わってるグループ1ですね。入る、走る、横に読みましょう。どうぞ。入る、走る、切る、知る。それから L で終わるグループ2で、グループ1ですね。どうぞ。帰る、減る、蹴る。これはね、マスフォームにしてみればわかります。例えば見るだったら見ます、るが取れてますになるんですが、入るはいるで終わっているにもかかわらず、入りますって言わないでしょ。なんて言いますか。入ります。これと一緒ですね。座ると思うんですね、座りますでしょ。それから走るも走ります。それから切るも切ります。それから知るも知ります。全部最後のうが取れていますになります。それから L で終わる動詞もそうですね、帰る、例えば家へ帰るっていう時は何て言いますか。マスフォンが帰ります。うが取れています、ね、それからお腹が減るっていう時も減ります。それからボールを蹴る、蹴ります。全部うが取れていますになります。だからこれはいる、エルで終わっているにもかかわらずグループ1なんですね。ただ今の段階ではこれはちょっと生徒には伏せておいてください。ここまで突っ込んでやるとかえって生徒は混乱しますから、もうちょっと後の方がいいです。こういう例外的なことを教える場合はグループ1とグループ2の、基本的な違いがはっきり分かって、なおかつ活用もちゃんとできるようになって、その後でこういう例外があるっていうのをね、教える分には問題ないです。がこの段階でまだ原則もしっかり頭に入っていない段階でこういう例外的なことを教えると生徒は逆に混乱しますので、こういうのは後で結構です。ただ先生は知っておいてくださいね。こういう、いる、えるで終わるグループ1の動詞があるっていうことはね。
はい、それからイレギュラーバーブスもじゃあついでに読みましょうか。Only could to come and should to do irregular verbs。来るとするの2つだけですね。これが不規則動詞です。はい、それでは、16ページに参ります。16ページ。はい、2番読んでください。Tense of verbs ということですね。Tense of verbs。Two following two basic tense forms are made from must form, replacing must with others。Must form はですね、今のところは tense form ぐらいで結構です。Tense ね。時制を表すってことですね。この must をですね、ません、ました、ませんでしたっていう風に変えて、tense を作ることができる。時制をね。はい、じゃあ読んでください、1番。Present future tense, positive, must as in 聞きます。Negative, ません as in 聞きません。Present future ですからね。future っていうのは未来ですね。現在未来時制っていうことです。must というのは現在と未来の両方を示します。例えば、今私たちは教室にいますっていうと、これは現在のことです。明日はうちにいますっていうと、これは未来ということですね。それから、ませんもそうですね。今、彼はここにいませんっていうと、これは現在です。明日は私はうちにいませんっていうと、これは未来ということになりますね。それぞれ、ます、ませんが、肯定、否定、現在と未来の肯定と否定を表しているっていうことですね。はい、それでは2番どうぞ。Past tense, positive, ました as in 聞きました。Negative, ませんでした。As in 聞きませんでした。ましたは過去の肯定、それからませんでしたは過去の否定ということですね。じゃあその下、ジャパニーズっていうところ、聞きます、聞きません。読んでください、どうぞ。聞きます、聞きません、聞きました、聞きませんでした。ちょっと14代表としてやってみましょうか。私が買うって言ったら、買います、買いません、買いました、買いませんでしたって言ってみてください。はい、買う。買います、買いません、買いました、買いませんでした。座る。座ります、座りません、座りました、座りませんでした。売る。売ります、売りました、売りません、売りました、売りませんでした。乗る。乗ります、乗りません、乗りました、乗りませんでした。待つ。待ちます、待ちません、待ちました、待ちませんでした。聞く。聞きます、聞きません、聞きました、聞きませんでした。話す。話します、話しません、話しました、話しませんでした。遊ぶ。遊ぶ、あ、遊びます、遊びません、遊びました、遊びませんでした。読む。読みます、読みません、読みませんでした。読みました。読みませんでした。泳ぐ。泳ぎます、泳ぎません、泳ぎました、泳ぎませんでした。見る。見ました、見ませんでした。食べる。食べます、食べません、食べました、食べませんでした。来る。来ます、来ません、来ました、来ませんでした。する。します、しません、しました、しませんでした。とこういうふうになりますね。はい。はい、それから一つ問題がありましてね、英語には完了時制っていうのがあります。特に現在完了っていうのは、よく会話で使われます。で、現在完了は、このますません、ました、ませんでしたのどれに相当するかっていうことなんですが、今のところはですね、暫定的にもし聞かれたら、例えば、I have bought。日本語で何て言いますかって聞かれたら、これは、買いました。に、が一番近いですね。ここに挙げてるやつではね。買っていますなんていう言い方もあるんですが、まだそれはやってませんから、とりあえずね、現在完了形の肯定の方にはましたを対応させる。それから The train hasn't come yet。 電車はまだ来ません。そうですね、来ていませんの方がもっとしっくりくるんですが、これはまだやってませんから、暫定的にませんの方に対応させておいてください。現在完了形の否定の方はね。で、肯定の方はましたに対応させておけばいいんです。はい、それでは17ページに行きます。はい、19番読んでください。Particle O comes after the direct object of a transitive verb。 はい、では一緒に読みましょう。どうぞ。本を読みます。リンゴを食べましたか。何を飲みますか。まず助詞の O が出てきましたが、これはトランジティブ verbs っていうのは
他動詞ですね。他動詞のディレクトオブジェクト、直接目的語の後につけられる。直接目的語というのは、何々をどうするっていう場合の何々をに相当するものですね。ついでに申し上げると、間接目的語っていうのは、これは誰々に何々をどうするっていう場合の誰々にに相当するものですね。これが間接目的語です。それから何々を、これが直接目的語。例えば、私は彼女に花をあげましたっていう文の彼女にに相当する部分、これが間接目的語です。それから花を、これが直接目的語ですね。そういうことですね。それからあの人に手紙を出しましたっていう場合のあの人に、これが間接目的語です。それから手紙を、これが直接目的語ですね。それからトランジティブバーブっていうのは、これは他動詞、他動詞というのはですね、目的語を取る動詞を他動詞というんですが、他動詞に対して自動詞がありますね。他動詞と自動詞っていうのはですね、英語では他動詞と自動詞っていうのはですね、英語ではサイン VIVT っていうふうに出てます、辞書に言うとね。 VIVT、他動詞と自動詞ですね。こういうふうに出てますね。こっちが自動詞、こっちが他動詞ですね。これは intransitive verb の略です。 intransitive verb、ね、こっちは transitive verb の略ですね。はい、自動詞と他動詞っていうのはですね、結局ね、こういうことです。英語の訳なんですけどね、イントランスティブ、トランスティブね。トランスっていうのがですね、トランスっていうのが、これは、移るとか変化するとか移動するとか、そういう意味があります。例えば、トランスポートね。交通機関、トランスポートって言います。それから、トランスプラント。例えば、髪の毛を移植するとか。そういうのは、トランスプラントって言うんですけど、やっぱりトランスっていうね、言葉が使われてるんですが、要するに、移動する。あるいは移行するということですね。どういうことかというとですね、例えば私は水を飲むというと、私から飲む行為が水に及んでいる、え、私から飲む行為が水に及んでるでしょ。私は水を飲むっていうね、はいはい、そのね、こういうふうに行為が私から水に移っていく、これがトランスなんです。それを日本語で他動詞と呼んでる。で、その、行為が及ぶその対象を目的語と呼んでるんですね。例えば、私はご飯を食べるっていうと、私から食べる行為がご飯に及んでますよね。トランスしてる。これがトランジティブワークですね。他動詞。その対象が目的語ですね。それに対して、イントランジティブワークっていうのは、主語の中にとどまるということですね。トランスしない、移行しない。例えば、私は、授業を始めるっていうと、私から始める行為が授業に移ってますよね。私は授業を始める。その対象は授業ですよね。それに対して、授業が始まるっていうと、主語自身で完結してる、授業が始まるってことね。そういうふうに主語の内部で、動作が完結するものですね。これが自動詞です。例えばお湯が沸く、これどっちですか。他動、あ、自動詞、ね、お湯を沸かす、他動詞、仕事が変わる、自動詞。これを他動詞で言いたかったら、仕事を変えるって言えばいいですね。
それから、人を集める、これは人を集める、他動詞、人が集まる、自動詞、何々がどうなるっていう方が自動詞ですね。何々がどうなる、それに対して何々をどうする、これが何々をどうするですね。これが他動詞ですね。で、日本語の場合は大体自動詞、他動詞っていうのは分かれてるんですが、大体ね、まあ同じのも中にはありますが、大体分かれてます。でも英語は自動詞と他動詞っていうのが同じ動詞が使われるんですね。例えば、始まるも begin、 始めるも begin です。それから変わるも change、 変えるも change ですね。それから、お湯を沸かすの沸かすもボイルね。お湯が沸くの沸くもやっぱりボイルなんですね。日本語の場合ですね、自動詞と他動詞が両方使われる、同じ動詞で使われるっていうのは、例えば終わるっていうのはそうですね、一つね。例えば授業が終わるっていうと、これは自動詞。授業を終わるっていうと、これは他動詞ですね。他動詞。門が開くっていうと自動詞。門を開く、他動詞。あまりないです、日本語の場合は数が少ないね。英語の場合はだいたいね、自動詞と他動詞が一緒になってますね、の方が多いです。語順が違うんですかね、はい、英語、その使う バーブ、オブジェクト、あの他動詞の場合は必ず目的語が来ますね。それから自動詞の場合は目的語が来ませんからね、うん、英語はそこで見分けるしかないです、とりあえずね、うんうん、はい、それでは2番読んでください。 Also comes after the placeWhere the subject is moving through. はい、では、through ですね。through、はい。では一緒に言いましょう、どうぞ。この道を行きます。それから、あの橋を渡りました。それから、公園を歩きました。はい。これは、おのもう一つの使い方なんですけど、通過場所を表すってことね。だから、あの山に登るっていう場合とね、あの山を登るっていう場合ではちょっと意味が変わってきますからね。あの山に登るっていうと、これはあの山にたどり着くっていうことですね。あの山を登るっていうと、これはあの山を通る、通過する。階段に登るって言いますか、階段を登るって言いますか、階段を登る、これは通過場所なんですね、階段っていうのは。でも例えば金メダリストが一番上の階段を登るとは言わない、一番上の階段に登る、この場合は目的地ですね、最後に到着する、到達するところですね。はい、では2に行きましょうか、読んでください。パーティクル2ですね。パーティクル2 The destination of moving action is shown by 2。はい、じゃあ読みましょう、どうぞ。日本に帰ります。それから学校に行きますか。はい、移動行為の目的地ですね。どこどこに行くとか、どこどこに戻るとかね。はい、これには2が使われる。それから2番、まだあります。2のファンクション。はい、A place of existence is shown by 2。はい、一緒にどうぞ。昨日うちにいました。それから、トムさんはいつもあの椅子に座ります。存在場所ですね。どこどこに何々があるとか、どこどこに誰々がいるとかね、どこどこにじっとしてるとか、じっと座っているとかね、そういう、存在場所ですね。これまた2が使われます。それから3番どうぞ。2 is used as an indirect object marker. indirect object marker. はい、和夫さんにどうぞ。和夫さんにこの本をあげます。それから友達に手紙を書きました。さっきちょっと出てきたんですが、インディレクトオブジェクトマーカー、間接目的語ですね。インディレクト、インダイレクト、インダイレクトっていいですか、うん、どうしてもいいです。インディレクト、インダイレクト、間接目的語ですね。はい、それから4番どうぞ。The point of time is shown by 2。はい、どうぞ。彼は6時に来ます。それから、夕べ10時に寝ました。
これはね、英語の時を表す前置詞の in, on, at に大体対応してます。例えば at 1 o'clock 1時に、それから on the 2nd of March 3月2日に、それから in April 4月にっていうふうに、時を表す英語の前置詞の in, on, at に大体対応してる。それからついでに申し上げると、英語で時を表す言葉で前置詞を伴わないものですね。 yesterday とか today とかね、 next year とか this week とか、こういうのは日本語でも普通にをつけなくて大丈夫ですね。 yesterday I studied Japanese、 昨日私は日本語を勉強しましたっていう時に、昨日にって言わなくていいですね。それとか this week I've been busy、今週私は忙しいですっていう時に、今週にのこの2が必要ないですね。大体英語と対応してますからこれね。はい、それでは21番最後ですね、読んでください。 Particle A The place toward which some moving action is directed is shown by particle E。 A ですね、 A。 はい、どうぞ。うちへ帰ります。だから兄は町へ行きました。ノートもついでに読んでください。A ですね。A is almost always interchangeable with に、but no vice versa. Vice versa. Vice versa. A points a direction more than に、に points a destination more than A。はい、絵は機能が非常に単純です。これは方向付けだけですね。方向付けで、ノートの最初の、最初にありますけどね、絵が使えるところは大体2に置き換えて大丈夫だっていうことですね。例えば学校へ行くっていうのを学校に行く、それからこっちへ来るをこっちに来るということですね。ただしその逆は成り立たないということですね。 Not vice versa ですから、バイスバーサっていうのは逆もしんなりってことですね。逆も成り立つってことなんですが、ノットバイスバーサっていうのは要するに2が使えるところ、必ずしも絵では置き換えられないってことですね。2が使えるところ、必ずしも絵では置き換えられない。例えば6時に来てくださいっていうのを6時へ来てくださいとは言えない。2の方が機能が多いんですね。その2のたくさんある機能の一つ、2の1番目と大体絵が一緒だっていうことですね。移動行為の目的地。ただし、じゃあ2と絵と全く一緒かっていうと、一緒かというとどうですか？絵の方がよりディレクション、方向を強調する。そっちの方を絵っていうね、方角です。2の方がどこどこにっていうその場所。そのものですね。目的地をより強調する。だから単純に方角だけを示すような時はむしろ絵の方が使われてます、東へ東へと向かっているとか、南へ南へと流されているとかね、単純に方向だけを示すような時ね、目的地がはっきりしないような場合ですね、は、により絵の方が好んで使われているってことですね。ということで、4課終わります。今日は5課ですね。5課、18ページです。まずこのキーセンテンスのですね、1番、1つずつ読んでいきましょうか。どうぞ。古い品物は買わないでください。あのソファーに座らないでください。変なものを売らないでください。そのバスに乗らないでください。そこで待たないでください。ここで音楽を聴かないでください。大きい声で話さないでください。ここで遊ばないでください。この雑誌を読まないでください。川で泳がないでください。その写真を見ないでください。私のパンを食べないでください。事務所に来ないでください。悪いことをしないでください。はい、それでですね、まずグラマーの22番読んでください。Nihon is one of the four basic forms of verb.
まずこのナイフォンをですね、4課で辞書系とマスフォームやりましたね。ディクショナリフォーム、マスフォーム。で今日は、まずこのナイフォームの作り方からやります。ナイフォームね。それでもう一度ね、このキーセンテンスの、1番ね、今読んだところ、古い品物を買わないでください。でくださいの前の買わない、座らないってあるでしょ、はい、ちょっと上から下に読んでいきましょう。3、はい、買わない、座らない、売らない、乗らない、待たない、聞かない、話さない、遊ばない、読まない、泳がない、見ない、食べない、来ない、しない。これは全部14代表動詞ですね。14代表動詞がナイフォームで出てます。ナイフォーム。それで、マスフォームの作り方というのは、グループ1の場合だったら、座るだったらどうなりましたっけ？最後の座るの。座ります。座ります。うん。うが取れて、います。いますですね。それからグループ2は、見るの場合だったら、るを取ってます。ますですね。今度はですね、ナイフォームの作り方ですね。ナイフォーム。で、まず、グループ1。グループ1の座る。グループ1の座るですね。それからグループ2見る。それからイレギュラーの来ると、それからする、はい、これどうなりますか。ナイフォン、You が A に変わってナイフ、こういうふうになりますよね。座る、座らない、無双、座る、座らない。それからグループ2はみな、るが取れてない、ね、見る、見ない、どうぞ、見る、見ない。それから来るは来ない、それからするはしない、ね、これはもうね、独自の変化の、仕方があります。これがイレギュラー、これがルールですね。これがルール。それではちょっとそのルールをもう一度読みましょうか。1番どうぞ。 How to make How to make nine homes from dictionary homes. Group 1 verbs. Take off the final group of dictionary homes andグループ1は辞書形の最後のウを取ってアナイになりますね。それからグループ2 verbs take off the final ルof dictionary forms about good night、はい、グループ2は最後のルを取ってないですね。それからイレギュラー verbs 来る becomes 来ない and する becomes しない。これはもうイレギュラーですからね、うん、来るが来ない、するがしない、覚えるしかない。はい、じゃあちょっと次のページ19ページを見てください。これが、辞書形からナイフォームに変わる、その音の変化を示した表ですね。で、ちょっとね、ノート読みましょうか。先に読んでください。Group 1 verbs ending with double vowels in dictionary forms do not become a nine, but a nine in nine forms.買うで代表される動詞ですね。母音のうで終わる動詞、例えば買うとかもらうとか使うとか縫うとか吸うとか食うとか拾うとか雇うとか、これはうがあじゃなくてわに変わるってことですね。買わないってはない、何て言いますか。買わない、ね、拾わないじゃなくて拾わない、ね、うがあじゃなくてわに変わるってことですね。母音のうで終わる動詞。それから2番もどうぞ。Group 1 verbs ending with ts in dictionary forms do not become ts, ta, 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 nai, ta, nai, but ta, nai. これはつで終わる動詞ですね。待つで代表される動詞。待つとか立つとか勝つとか放つとかね、打つとか。これはうを取ってあにしたら待たないになっちゃいます。待たないじゃなくて待たないですね。これ表記上の問題です。ちょっとその2つ気をつけてください。それでは一つ一つ見ていきましょうか。まずグループ1からね、買う、買わない、こういうふうに、はい、一緒にどうぞ。買う、買わない、座る、座らない、売る、売らない、乗る、乗らない、待つ、待たない、聞く、聞かない、話す、話さない、
遊ぶ、遊ばない、読む、読まない、泳ぐ、泳がない。ということで、グループ1は辞書形の最後のうを取ってアナイにします。それから今度はグループ2。はい、どうぞ。見る、見ない。それから、食べる、食べない。グループ2は最後のるを取って、それにないをくっつけます。それから、イレギュラーですね。はい、どうぞ。来る、来ない、する、しない。これはもう覚えるしかない。これは覚えるしかないですね。以上が、ないフォームの作り方ですね。それで、ちょっと2番読んでください。ネガティブリクエストですね。ないフォームプラスでください。is used when we ask someone not to do something。はい、ではエグゼンプルを読みましょう。あの人と話さないでください。それから、この魚を食べないでください。今のところはですね、このないフォームは、導入に使うときね、ないでくださいから入るといいですね。ないでください。ないフォームプラスでください、ね。買うって言ったら買わないでくださいって言ってください。はい、買う。買わないでください。座る。座らないでください。売る。売らないでください。乗る。乗らないでください。待つ。待たないでください。聞く。聞かないでください。話す。話さないでください。遊ぶ。遊ばないでください。読む。読まないでください。泳ぐ。泳がないでください。見る。見ないでください。食べる。食べないでください。来る。来ないでください。する。しないでください。とこういうふうになります。で、昨日ですね、グループ1とグループ2、それからイレギュラーね、辞書形から入ったんですが、このレッスン4ね、レッスン4で、グループ1とグループ2を辞書形から見分ける場合ですね、グループ2の特徴っていうのはどういう特徴がありますか？最後がいると L ですね。でそれ以外は全部グループ1というふうに、とりあえず教えてくださいっていうふうに言ったんですが、それは生徒用ですね。生徒にはまずそういうふうにして区別させてください。もちろんいる L で終わっているにもかかわらず、若干グループ1に属すね、入るとか走るとか切るとか知るとかね、それから帰るとか減るとか蹴るとかっていうのがありましたが、それはちょっと目をつぶってね、とりあえずいる L がグループ2、それ以外はグループ1、そういうふうに教えるといいって言ったんですが、それはあくまで生徒用ですね。で今日はですね、日本語教師用のグループ1、グループ2の見分け方を申し上げます。これはね、100% 見分けられますよ。日本人であればね。それはここ書いてないんですか？はい、ちょっとそれはね、教科書にちょっと書いてないので、ね、今申し上げます。簡単です。非常に優しいです。ないフォームにしてください。ないフォーム。ないフォームにします。それで、ないフォームのないの前が、アダンになるとグループ1ですね。例えば、わかるだったらどうなりますか？わからないですよね。ら。わからない。こういうふうに上がります。それから、飲むだったらどうなりますか？飲まない。までしょ。まですよね。それから、例えば、急ぐだったらどうなりますか？急がない。が、まですね。これグループ1です。それから、ないフォームにして、ないの前が、イダンかエダンになるとグループ2ですね。例えば、落ちる、どうなりますか？落ちないでしょ。いいですよね。それから、耐えるは耐えない、ね。調べる。調べない、ね。起きる。起きない。グループ2ですね。これで見分ければいいです。これだと 100% 見分けられます。はっきり出る。そうですね。ちょっとやってみましょう。それではですね。残る、これどっちですか？残る。残らない。グループ1。グループ1ですね。登る。登らない。グループ1。立つ。立たない。グループ1。諦める。諦めない。グループ2。はい。隠れる。隠れない。グループ2。A ですからね。それから、